めっちゃレゴや。だってあの人知ってるもん。なんかママみたいじゃない？ママみたい。そう、だって似てるもん。ちょっと横並んで。うん、似てる。タコ。めっちゃレゴや。おお、動いてる。あ、ママ。レゴ。そこ。そこ。でかっ。はいちゃん。はい。はいちゃん。動かないよ、動かないよ。絶対バナナやん、これ。ごめんごめん。あ、ペンギンかな。出た出た。寝た。おお。めっちゃ寝れるな。おお。次や。左側です。左側です。海の下には何百匹も魚がいるに違いないわ。今ね、研究員が今回のミッションはここに住む生き物を明らかにしていこうという。壁にかかっている図鑑を見てみて。周辺の海で誰か魚の種類が載っているわ。あれこれこれこれ。ここはまだ未開の海だから、どんなこれはダメが見えるかしら。みんなも得意なかもしれないけど、ご覧の白模様を意味するオランスという言葉から名付けられたな。それは大人だけだけど、今は満点があるけど、生まれた時には白模様があるの。大きいものでオランスには 2.5 メートルにもなるの。この潜水艦よりも幅が広いわ。けどね、この風はとてもフレンドリーだから心配いらないわ。
チャンスチャンス、誰もおらんチャンス。今やったら恥ずかしくない。ほら、かいちゃん見て。ほら、これ見て、乗れる。いや、めっちゃええやん。ゆっくりやって。よし、ラスト。残念。でもお兄ちゃんめちゃめちゃ面白い。ラスト、そう。あー、惜しい。いいよ、いいよ、上手、上手。頑張れ。強めやな。優しい子や、優しい。いいよ、全然大丈夫だよ。頑張れ。ゆっくり頑張れ。ゆっくり。優しすぎる。でも上手、いい、すごい。そうそう、そういう感じだよ。頑張れ。お。はい、残念。4つ目の組み合わせ順番に出たらぬいぐるみゲットできるゲームです。完全にね、運のゲームとなってます。ありがとうございます。あ、わかりました。チケットお預かりいたします。そこサイからは2回投げてこの遠めの組み合わせ順番に出たらぬいぐるみゲットです。当たりが出るとこの子たちの中から1つゲットできます。中当たりが出ると亀さんゲットです。大当たりが出ると従業員の安全を最優先し、安全対策を行っております。2が出ました。おじいちゃんね、2が出たから次4か5出たらぬいぐるみゲットです。おじいちゃんね、今大当たりチャンスだよ。いや、これ投げていいよ。では第2投目、いいよ。マスクの着用お、1、列にご利用お客様お越しください。はい、投げよその昼のマス目がけて、えいって投げてるから、何が出るから1投目。おお、いいじゃん、2が出ました。大当たりチャンス。4出たらね、大きいぬいぐるみゲットできるからね。抜いていいよ。
やって。ほら。すごいですよ、お兄さん当たったからね。この中から一つゲットです。好きな人指さして教えてください。どれがいい？緑の子がいい？じゃあ新しい子持ってきてあげるね。ちょっと一回もらってもいいかな？ちょっと待っててね。緑のメンダコさんです。おめでとうございます。どうぞ。ありがとう。ありがとうございます。最後の一球です。どうだ。お兄ちゃんも頑張ろう。ラスト1個。決まったー。お疲れ様です。チャレンジありがとうございます。な。すごい。ねえ